パチョ。バカバカバカ。もうなく会場です。ああ、あと何分？あと1分ぐらいで客入れになりますよ。あと1分ぐらいで客入れです。はい、スタッフさん言ってるから。何しに来たんだろうこれ。 OKOKOK、 大体 OK。 皆さんあと1分で客入れです。スタッフさん言ってるから。怖っこれ。皆さん戻りますよ。すごいすごい。怖いんだよ。そうですが、早っ。早ガッツ怖い。ガッツ怖い。バトンパスやってるの？やってないの逆に。やる必要ないもん。あれかっこいい。かっこいい。かっこいい。プロがいる。え？一周でしょ？いや、あの結局一周で3周ずつになった。あ、めっちゃ走るじゃん。2人で3周走る。2人で5周。いや、6周。すごい。サスケやん。サスケしめじ。ガチ。だからサスケしめじやな。あ、まあ確かに。あ、そう、バトン渡す時間がなければないこと絶対有利だよ。だから2なんで俺的に教えて。いや俺もそれ考えたんだけど、バトンパス以前に多分2周目以降はもう多分お話にならない。結構きつい。結構きつい。さっき一人で3周走ったんだけどゲロ出るかと思ったもん。走りながら。きついわ。すごいきついことしてたわ。でも全然いけんの。勝つんで。おお、すごい。いいよいいよ。勝つんで。やっぱそんぐらい来てくんないとね、俺らは燃えないから。ああ、ほんと。いや、燃えさせないと張り合えないから。おおいおい。いや、どうすか。いいやいいや、こんぐらいがいいよ。お前、ひたすらお前。それはそうでしょ。バトンと仲良くなっとかなきゃ。会話しろよ。敵なんだ。じゃあなんだっけ、ブディーズ。ブディーズいきますか。ブディーズ。ブディーズに喧嘩しちゃう。ああ、オッケーオッケー。ブディーズ。ああ、ダメだね、これじゃ熱量の差が。ダメだ。見てこの話し合いも何もしてない。待って、会議どうして。え、会議してない。これマック食べてる。もうダメだこれ。ダメだこれは。これダメだ。なおちゃん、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 おお、なるほどね。そのガチな方、本気の。ああ、なんかずっとこうだもん。なるほど。ほら、おい、日本立ち。ライバルが今目の前にいるってことが。おお、違う。入っちゃってるじゃん。何ですか。入っちゃってる。もう全然いつものエイクじゃないもん。どこ見てんだよお前。高校最近は見てる。入っちゃってますよエイクが。大丈夫なのこれ。やばいよもう。前傾姿勢だもん、ずっと。そう、すぐ会議だもん。もう部屋瞬間。集まれ集まれ。作戦何なの、ワンエンの。あ、聞きたいっす。それはあんまり。それはまあ、そうなんだ。しっかりしてる。まあまあまあ、でも言ったところでやっぱ対応できないでまあ対応ないもね、安全第一で楽しくやるのが俺らのモットーだからね。そうや、走順教えてよ。走順ですか。うん、リレーの。俺が6周走ります。おお。6周。僕は6周。すごいよ、しめじさんもね、2人で6周走って。かぶったボケかぶり一番はず。一人で島はず、ボケかぶり。島きつ、絶対使わないでください、ここまで。島はず。そうなんだ、聖夜だから、だからほら。なるほどね。一番、まあ、綱引き負けたから、でかいし。綱引き先。そりゃあね、綱引きはもう、一歩でも負けないから。いやでも俺はもう大変。マジで作戦ね。さっきはバディーズに負けたから、負けた瞬間にもうぶち切れてた。いや、あのね、マジか。マジで言うと、綱引きだけは勝てんのよ。なんでなんで。あるんだよね。コツがね、あのね、綱引きだけ会議してるの俺。なんかわかんないけど。やってんだ、やってんだ。で、実はそれをさっきリハで、実は教えないけど、試して、あ、成功したんですよ。うわでも、わかんない。同じかもしれない。その、
対応方法、作戦が作戦だった。結構ね、結構細かい作戦だよね。そうですね、結構本当に細かく作戦立てて一回リハでやってみようって。勢いじゃなかったんだあれ。いや、何もしない何もしない、こうね、うん、何も、はい、言えないですけど、ちょっと違うメンバー連れてこようかな。お前の、なおちゃんの後で行くな。聞き出そうかな、フミヤとか呼べば。確かに、あ、フミヤ今いないですよね。さっき聞いたけど、結構いろいろフミヤから聞いたのもうなんか、うん、あいつ何言ってんの。めちゃくちゃ言ってんの。あいつ何言ってんの。もう結構結構言ってた。いやでももう普通に正直言うとマジでワインだよ。またまたこうやって言って、なんか持ってっただけで、でそのあれってやつじゃワインだよ。全然勉強してないからのやつや。マジでワイン、いい、ぶっちゃけとか言って絶対やってるから。絶対やってるんですよ。今日はちょっとおい、ナレーの時間これ以上長くできねえよ。2人しか出てこないって、なめてんちょっと。まあそれぐらい余裕だよな。まあリーダーと、リーダー同士で。あ、そう、あれ違う、いける同士じゃないんだ。リーダーだろ。いや別にリーダー同士柔らかいのよ今日別に。はなんでやらない。お前、はやらかいじゃん。ほらすいません、もう早いと思って。ちょっと待って、早いと。見て、ほらほら、誰言ってんのかお前。もうほらやっちゃった、伏線回収。こっち側、なんでお前チキチーって。バトンじゃねえぞお前、チキチーダメなんだ。チキチーアウトっす。あ、じゃあ一応ちょっと絶対曲げないから。あ、そうです、これでいい、こんな感じ。よしいの、よしいくだったら入れてくれ。マジで負けない。いや、そのなんか、その対応、その対応逆に。いやいやいや、ほら、こん中にいても俺マジで負けねえ。マジで負けねえやろ。あ、すいません。結構あれぐらいピリついてる。すいません。ピリついてた。結構やばい、入ってたわ。入ってた。なんか、紐結んでたもん。すごかったわ。だから出せなかった、ごめん。優勝したらさ、みんなでご飯行こうね。じゃん。どういうこと？怖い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 。あ、違う違う、だから優勝したらマジでご飯連れてくから。優勝したら、よかった、ご飯行きたいでしょ。行きたい。だから優勝したらご飯連れて。いいの、優勝した。じゃあじゃあ、お前がなんで一番喜んでるの。優勝したらご飯行こう。優勝した、舐められてっぞ。ご飯だって。ちょ、じゃあ次、次行こう。じゃあバディーズには負けてもいいんじゃない。おい、ご飯つってたから。チキチ、食べる話。すれ違いの時もだ。これ一番強い。怖い。怖いな。楽屋近いのに。ずっとやんなきゃいけないんだ。まだ見てる。怖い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 。チキンだ。コンコン。やばい。ほら。食べてるよほら。いや、おかしいって。おかしいって。これから動くのに。すいませんすいません。反抗できたね。いや、敵だからね今回は。敵だからね。ライバルは。いやいや、戦う気がいい。あれ、バトンのリハしてないの。あ、いや、お友達だ。そんな、しなガチ。おぉ、おぉ、すいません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 。先生言うだろ。じゃあちょっと練習したら、普通に、今。すげぇ。何の練習？バトンの練習したいっすね、普通に。一緒にしましょう。一緒に、どうしようかしようかしようか。ちなみに、バトンのそのコツってのは何ですか？どう？これをまっすぐより、こうやって受け取った方がいいらしい。お前何できるの。お前バカか。そう、普通こうやってもらうやん。こうやってじゃなくて、なんだっけ、こう日本代表のやつ。そういうこと。なるほどね。要するに、何言ってんの。要するにこうではなくて、普通さ、こうってさ、はいってこうじゃなくて、何言ってんの本当に。バカじゃないで、俺は下から行く。そう、下から行く。そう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 、それそれそれ。エイク、一回お手本見せてやる。下から行け行け。こう来るじゃん。こう来たら下からこう行く。これそれがいい。はいはいはい、ありがとうございます。これの勢いがつくから。これ大事。頑張ってください。お前さんも連れて頑張ってください。ぜひ。お前さん舐めてる。ちょっと舐めすぎだろ、絶対に。じゃあ今回敵なんで。確かに。あとなんか噂で聞いたんですけど、なんかエイクが決まってるって決まって言ってたんですけど。決まってるよ。決まってるって。ね、決まってるじゃん。メガネガン決まってる。ガン決まってる。気合入りすぎ。入っちゃってる。入っちゃってるんだ。決まってません。ガチだ。舐めてるぞお前。髪から決まってますって当たり前だろ。普通だろ。
メイクしてもらってんだ俺も。使うブラジルですもん。はい。そうあんまこれ言えない。言えない。全然いいよ。現実ブラジルなんだけど。3日後に。と怪我なきゃしない。マジで。マジで。一緒に行きたい人いたら来てもらってもいいからね。いつか行きたいですね。絶対来ない人。いや行きたい行きたい。ねいつかね。もうちょっとポルトガル語練習しないといけないから。確かに。あ確かに。準備が必要。そうまだ中国語しか喋れないんで僕。じゃあちょっと中国語の自己紹介お願いしていい？老师们好，我叫小张哥笑。おお、かっこいいよ。やってくんなって。先生こんにちはって。ポルトガル語でお願いしていいですか？ポルトガル語。はい。自己紹介お願いします。オラ、ノスモス。ワンエンオンリー。エソエイク。エソ。エイクの名前はエイクなんですね。そのポルトガル語でも。あ、そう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 。そうなんだ。ちょっと違うメンバーもいるけど、テータ君とか、そう、テータとかあんまり、テータとかちょっとね、この辺テータ君が聞きました。あんまりね、自分で言いふらすからね、あいつはね。そう、でもすごいね、中国語。てか、なんでこんなの、そう、訳あるの話して。そうですね、バトルですよね、確かに。今日はバトル、行くチームだよね。ちょっとオラオラして運動会避難だから。ちょっといい、オラオラ先行行ってもらっていい？いい、ナイスオラオラ、肩で切る人。いいナイスオラオラ、いいよいいよ。いやいや両肩ぬるぬるいってるよ。あれ籠のあれ籠商人誰だっけ。はい、工作。あ、じゃあで僕はそう、工作はバリアです。え、僕暴れちゃうんですけど大丈夫ですか。うぇーい、なんか暴れるの。うぇーい、なにどこどこ。じゃあお前の緊張しすぎてるな。ちょっと緊張してるわ。ちょっと緊張しちゃって前しか見えてないけど全然見れてなかった。で、お邪魔虫が、お邪魔虫です。あ、コウさんが任せてください。お払いするんで。お前さ、神社だから神社だからやめて。お払いだから、お払いだから。何これ、何これ、何これ、なんかわかんない。あ、仲良くなっちゃいますね。最近多いしね、会うこと。エビパレとかもあるからさ、頑張ってこうな。よろしくお願いします。仲いい。赤か、お前。お願いします。怪我なく、怪我なく、いや、本当に怪我だけは、本当に怪我だけはマジで。いや、源氏の城だろ。え、源氏の、これ源氏のスイッチです。僕今、僕やめてください。バトルキングね。おい、座っているけど大丈夫。え、俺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 、ここライバルだよ。じゃあ、バトルキング、バトンの受け渡し方じゃ、僕教えてくれ。なるほど。いやすごい、すごい。確かにコンパクトだったわ。コンパクト聞いてない。いいよ。まあいいのよ、別に流しといて。いやコンパクトだ。頑張りましょう。楽しんでじゃあ。よし、楽しんでいこう。マジで勝負事ですから。楽しんでいきましょう。行こう。本気でじゃあ。よっしゃ、やりましょう。運動会よろしくね。よろしくお願いします。ほんと怪我ない、ほんと怪我ない。確かに怪我ない、確かに。はい、頑張りましょう。頑張ろう。よし、結構カツ入ったの。絶対負けねえからな。マジでマジでしかない。よし、僕も勝ちます。行きますね。ぬるっとして俺らも勝ちます。頑張ります。イエーイ。勝負なんで、あんまこう慣れ合いとかしてられないから。あ、申し訳ないです。そうなんですね。でも僕たちあのスペシャルサポーターなんで、ぜひあの味方に。あ、ごじ、そう、いいの。え、なんかさ、しめじの方にしたやっぱちょっと、しめじさんちょっとスパイとして。あ、あなるほど。分かってるね。分かってるやん。分かってるやん。うまくできてんじゃん。ちょっと間違いだよ。やっぱ、じゃあ今日ちょっと作戦教えてもらってもいい。まあ、とにかくまあ、かき乱してもらったらいい。あ、どういうこと。俺らの作戦教えてってこと。いやいや、教える前に教えてもらわないと。確かにね。俺らは作戦とかないんですよ。ワイン側でしょ。え、そうです。もちろん、もちろん。じゃあ教えて。じゃあ教えてほしい。いや、だからしめじの作戦を。あいつら、あいつらあれだよ。あいつらキノコポイってないときは大丈夫。そこに集中できるから。投資を振り任すとかやってるから。精神王かさせない。おー、あれ、おー、怖い怖い怖い。キノコ
おいピンク、ピンク、ピンク、桜色だろそれ。こっちが、こっち側だろ。違います、これ桜しめじも桜じゃないです。おい誰がババコンガや。梅干し、誰が梅干しや。梅干しから。梅干しはありがとう。あれ、それしたいそう、あれいい。いや怖いかった。怖い、めっちゃ。あれいいね。楽しい、本当に。なんか最初からやっぱあれやると元気出る。でもあれですよ。ヘラヘラすんなよ。あ、すいません。すいません。すいません。怖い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 。一番怖いかもしれない。出てきた時ちょっと怖かったと思ったんだよね、やっぱり。マジで。マジで。あれ、本番やってほしい。やってほしい、やってほしい。やってほしい。若手の子たちにもちょっと勝つ入れてやる。いや、ちゃんと勝つ。なんか、エイクさんほら決まった。今日ワイの仲間らしいから、二人。そう、今日はそうスパイらしいから、なんかスペシャルサポーターでどっちにもつけるみたいな。なんで僕たちワンエンの味方です。さっき優柔不断なんで。いやいやいや、今日そんなわけないじゃん。うい、ちょっとさ、いやいや、マジで、いやいや、ラブマンのみんながそんなこと言うはずないよ。ねえ、言ってた、言ってたよ。言ってたよ、見ればわかるって。ねえ、いや、もちろん、もちろん、もちろん桜島ゆずさんの味方、もちろん決まってるじゃん、決まってるじゃん。ほらワンエンも、ワンエンもサポート、そうっす。あ、そうなの？三問も。ああ、そっか。やばい。どうしよう、どうしよう。どうやって取り戻そう。学研がもう。どうやって取り戻そう。こんなになっちゃったから。ああ。ちょっとまずいかも。落ち込んじゃったから。落ち込んじゃったから。そっか。でも心開いてくれるって信じてるよ。あ、まだあんま関係が築けてない感じだ。やった方がいい。桜しめじ TV、 あ、いやいや、ラブアン TV で、ラブアン TV、 ラブアン TV、 ラブアン TV で、よし、じゃあ、いくぞ、じゃあ、いつもの掛け声で、いくよ、せーの、ガラーなんて、なんて、あれ完璧、操作力がない、あれあれ、ありがとうございました、ワンラブワンラブワンハート、ワンラブワンハート、ワンラブワンハート、で、みんなで、みんなで、みんなで、いつもの掛け声で、いつもの掛け声で、いきますよ、せーの、よーイイエーイ、すげえ団結力、しまった、しまりました。じゃあ、最後に、いけ、なんか、ほら、絶対負けねえが、ありがとうございました。ありがとうございました。すみません、今日よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。すみません、ありがとうございました。ありがとうございます。怖い。怖い。すみません、お願いします。なんか、あ、仲間だ。もう敵だから。すぐない。怖い。怖い。怖い。めっちゃ怖いね。我慢。はい、行きましょう、はい、行こう、絶対負けない、はい、10万取って南米で使おうぜ、はい、ベテランの意地を見せましょう、気持ちよくこれでブラジル行こうぜ、はい、ビクトリーオンリー、当たり前に勝つ、スイッシャー、気合が違う、入ってますね、マジで、いつものライブよりエンジンでかいんじゃない、大丈夫、場所を間違える、それでこれ締め切り、でさ、これも最初だけ統一したのに一番上まで締めてる、サングラスつけさせていただいて、はい、間もなくスタートでーす、ハンターだな、ずっとボトルに、怖い怖い、カスタム言うとおり、仕込み向けしてるよ、ハンマーマキー、あれだよ、あれだよ、上まで上まで上げて、上まで上まで上げて、ゴーゲスは、ゴーゲスはどこに、ゴーゲスはどこに、俺です、俺のファンのみんなに感謝して、やっぱりあんたしかいないよ、気がなく、なんだっけ、頑張ろう、取るのはもう自由で、先生、取るのは並んだら、誰が歳ぞ、誰が歳ぞ、歳ぞ、格闘家に見えるけどね、はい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 、ハンターでしょ、ハンターだ、ハンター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 、ゴーグ行っちゃダメよ、はい、ハンターになってきます、これちょっとマジで耳っす、大丈夫か、真ん中で、
行くぞ。チームワンエオニバーサス、チーム原因は自分にある。さあ、このチームはやる気が進んでいます。よやばい、楽しい、楽しい、最高、ぶちかましてる。イエス、いい練習だった。みんな最高、優秀やな、余裕やな。足痛い、足痛い、膝上げる、エクさん余裕っすね。弱いっすね。はい、これが作戦通りっすよ。ガチで作戦が今効いてるから、マジ効いてる、本当に効いてる。じゃあ次の作戦も一回ガチ、いい感じに効いたね。エクさんもあれなんですけど、あの顧問の先生が頑張ってくれてるんだよ。顧問の先生が、あの始まる前に必ず全部作戦を言ってくれるの。顧問の先生で、その場に応じて変えてくれる。で、仮にボールがこう抜けてもこっち側で締めれるんだよ、今度はさ。はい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 、そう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 、これでなるべく落とさないように。俺は外野行くから、でテッタが速い球投げれるから、ボール取ったらテッタに渡して、開けて渡してって感じかな。さっき弁当食ったら今一番熱心。いいよいいよ、そういうこと、そういうこと、そういうことだよ。お前だもう。今いいね。俺と速いと前、俺と速いと前行くか。俺ちょっと身軽になれたなって、で、ハヤト比較的取る方って感じで。怖いな。で、ナオキンちょっと後ろに行って、怖いよ。まあでも俺取れるから別に。大丈夫大丈夫。あの、この守ってくれようとしてる感じが、うん、最初俺のために死ねるって、うん、もうすごい嬉しい。やっぱいいやつですね。生きればいいんだ。もうやばい。でもサポート涙出ちゃう、この運動会。いい感じじゃないですか、結構。いやでもここから認識しきれないといかないと。まあそうだね、ええ、とりあえず今1位タイってことで、まあでもそう、首位ではないからさ、あの独走してないから、締め打ちが結構強いんだよね。ガク君のね、ガッツがね、やばい。だからちょっとね、ちょっと締め打ちが結構強敵な気がする、今回。どう、ハー君、真逆側にいたの？あー、まあ余裕っすね。真逆側にいたの？え？はい、もうなんかもう、あとはもうこのまま順当にいけばいけるよね。バラエティとかないっすよ、ドッジボール。てか、バラエティを、バラエティじゃなくてガチでやってんのがバラエティだから。そう、一人ずつ倒していくよ、次のドッジボールもしっかりと挟み撃ちして。関王子を、関王様を、関王様を、そう、関王様、関王子を。だからオフェンスに集中して極力無理はしないと思う、絶対に。そうですね、絶対にそれでいいよ。絶対門から出ちゃダメ。そう、そっから、そうそうそう。なんかしてました今日。
強くてうざいっす。え、強すぎてうざいです。これに関してみんなバリーズ本気出してる。ちょっと今日さ、モテようとしてるだけだよね。これこれこれです。これをちょっとなんかモテようとしてる。レイクさん、レイクさん、こういうのどう思いますか。何回知らないの、あいつ音楽学習とか。怖い。エイクさん、こいつモテようとしてます。してない。モテようとしてる。なあなあ、そういう企画じゃねえんだよ。誰誰、バラエティーじゃねえんだよ。もっともっといかねえ。なあ、こっちは男子だよ。こっちはちょっと待って、言い過ぎじゃない、ちょっとかわいそう。ちょっと待って、それがかわいそう。かわいそう。俺が悪者だよ。俺が悪者だよ。ガチだよ。そうだよ。お前はフォローしたのに。フォローしたのに。こっちだって本気でやってんだよ。バディーズ。フミヤはバディーズ。さっき美味しいとこ狙ったもんね。ガチとリバーシでお互い対面になって、へっへっへっって言って。いや、あれを気持ちいいってなって、タコパカ。なあお前、変わっちまったよ。あれ結構ガチですからね。だって俺いなくなったらひっくり返されちゃうから。ひっくり返されちゃう。やりましたね、ひっくり返られちゃう。いやじゃあもうさ、センターの真似しなくていいから。そういうところはアニーズになったのがあると思う。見てます。ちょっとアニーズになったのがあるわ。いや俺マジでちょっとじゃあ見ててください。見とけ。見とけ。見とけよ。あなたたちの推しが負ける瞬間を見といてください。いいよ。言ったね。これ言ったね。そういう方がやる気出るから。確かに。また燃えさせたなお前。謝んな。なんだろう、たずまいとか全部この、なんだろう、何テンポ感。ハヤトと似てるな。ハヤト、あいつが似てんだよ。ハヤトガチャマ、俺が似てるわけじゃないですよ。ああ、そっか、俺ら先に誕生したんだよ。誕生負けねえから負けない。なんか正直言うよ、始まる前はやっぱもう勢いだけでした。でも3個終わって結果見たら結構いいとこ行ってるから、絶対負けねえ。ここまで行ったらマジ負けられない。まあそうだね、本当に。
まあちょっと、なんだろう、前半は作戦うまくいったけど、後半は意外と熱くなったのもあるし、あとまあちょっとね、あの悔しい、いやでもね、そうだね、いや、これは悔しいけど、そう、改善方向は見えた。第3回大会に向けてあの会議しなくて第3回もう悔しんでる暇ないから、まあ早くそうだ、次見よう、次で、はい、俺らまだへこたれてる時間がもったいない、悔しい、悔しがってる時間がもったいないから、ワインが強いってことは証明された、次の大会、ほら大丈夫だよ、だから男の多分意地っていうか負けらんない気持ちは絶対伝わってる、見せたね、絶対そのねパワフルな気持ちは伝わってるから、本気の気持ちですから、いやそう、いやよかった、いやでも本気でやってくれたから、2位もすごいよ、2位もすごい、2位もすごいよ、ほんとに頑張ったまして、悔しい、まあ次だね、次だ、ちょっとブラジルでいっぱいリハーサルしないとな、ブラジルで1位取ってくる、他にやるブラジルブラジルで1位取ってくる、走り込みして帰ってきますわ、まあここで負けて俺はうまくいかなかったけど、この分のやっぱ応援してくれてるファンの方がいるわけじゃん、それも俺らパフォーマンスで恩返ししよう、もうその分ね、エビダ運動会スポーツマンヒップ終わりました、はい、そういやー素晴らしい、素晴らしい、素晴らしい、ワイオリ結果第2位、あー素晴らしい、ごめんなさい、いや大丈夫なのよ、くさ変わんなお前、ごめんなさい、お前もわかんないけどね、いや悔しい、いやね、悔しいね、これまあでもなんか久しぶりにね、このなんか学生の時のワクワク感といいますか、なんかちょっとねプレッシャーの中で戦うっていうのもね、まあ、なかなかないことだからね、いやでも、まあ、俺はなかなかない、楽しかったね、楽しかったよ、だからなんかねこうチームでねやってますから、そうだね、悔しいも喜びもね一緒に味わえるのが良さですから、でもさ、めっちゃチーム力ついたと思う、そうだよ、いやーね、そのなんか普段のパフォーマンス全然違うでしょ、なんかリバーシのやつとかのフォーメーションに活かせそうですよね、パフォーマンス、いやあれはすごい、もうあのリバーシって曲作れる楽しいな、ていうかなんかあのやっぱ歓声が気持ちいいよ、いやマジでそれ気持ちよかった、スワックの歓声がマジで気持ちよかった、やってこい球だってやばいよね、ありがとうございます、気持ちよすぎ、マジで力になったね、そうね、いやーよかったね、ちょっとまあまだねこの力をね、まあそうだね、これって第3回も4回もあるもんね、第3回も呼んでもらいたい、呼んでもらおう、呼んでほしいです、最初はまあまあもう絶対に優勝する、今からリハーサル、まあそうだね、まあ練習だね、トレーニング、トレーニング俺たちここで持ち込んでやってる時間がもったいないけど、はい、筋トレしよう、よし行こうみんな、よしよし、腕立てなんだね、まず1、2、3、4、5、6、俺だけはないから俺だけ鍛えられるのどうすんだ、バイバイ、第3回も頑張ります、ブラジル行ってくるよ、バイバイ、スワックだ、頑張れ、行ってきます。